今日はお昼からになりますが、残暑が時絶対凍ってるはずということで、今からレッツラゴーしていきます。今日午後からだけど南所の滝止まってると思って来たんですけど、もうガチガチで今ね、雪もちらっと降ってるのでほんと氷点下なんでしょうけど、ただオタマジャクシもいっぱいおる。もこもこなってます。見て、結構育ってますね。